今夜雨の音とともに少し不器用な音楽家のお話をお届けします。眠れない夜やうまくいかない日のままでもそのまま聞いていただけたら嬉しいです。講師は町の活動写真館でゼロを吹く係でした。けれどもあんまり上手でないという評判でした。上手でないところではなく、実は仲間の楽師の中では一番メタでしたから、いつでも学長にいじめられるのでした。昼過ぎみんなは楽屋に丸く並んで今度の町の音楽会へ出す第6号教曲の練習をしていました。トランペットは一生懸命歌っています。バイオリンも音色風のようになっています。クライネットもゴーゴーとそれに手伝っています。講師もチオリンと結んで目を皿のようにして楽譜を見つめながらも一心に弾いています。にわかにパタッと学長が両手を鳴らしました。みんなったりと曲をやめてしんとしました。学長が怒鳴りました。ゼロが遅れた。どうてててててい、ここからやり直し。はい。みんなは今のところの少し前のところからやり直しました。講師は顔を真っ赤にして額に汗を出しながらやっと今言われたところを通りました。もっと安心しながら続けて弾いていますと学長がまた手をパッと吐きしました。ゼロ、糸が合わない。困るな。僕は君にドレミファを教えてまでいる暇はないんだがな。みんなは気の毒そうにしてわざと自分の符を覗き込んだり自分の楽器を弾いてみたりしています。講師は慌てて糸を直しました。これは実は講師も悪いのですがゼロも随分悪いのでした。今の前の小節から。はい。みんなはまた始めました。講師も血を曲げて一生懸命です。そして今度はかなり進みました。いい塩梅だと思っていると学長が落とすような形をしてまたパタッと手を打ちました。またかと講師はドキッとしましたが、ありがたいことには今度は別の音でした。講師はそこでさっき自分のときみんながしたようにわざと自分の上目を近づけて何か考えるふりをしていました。ではすぐ今の次。はい。空と思って弾き出したかと思うといきなり学長が足をどんと踏んで怒鳴り出しました。ダメだ。まるで鳴っていない。この円は曲の心臓なんだ。それがこんなガサガサしたことでショック。演奏までもうあと10日しかないんだよ。音楽を専門にやっている僕らがあの金具塚下の里親のでっちなんかのより集まりに負けてしまったら一体我々の面目はどうなるんだ。おい講師くん、君には困るんだがな。表情ということがまるでできてない。怒るも喜ぶも感情というものがさっぱりでないんだ。それにどうしてもだっと外のワップと合わないもな。いつでも君だけ溶けたプスの紐を引きずってみんなの後をついて歩くようなんだ。困るよ。しっかりしてくれないとね。後期ある若金の子音楽団が君を鳥のために悪評を取るようなことではみんなへも全く気の毒だからな。では今日は練習はここまで。休んで6時にはがっきりボックスへ入ってくれたまえ。みんなはお辞儀をしてそれからタバコをくわえてマッチを吸ったりどこかへ出て行ったりしました。講師はその粗末な箱みたいなゼロを抱えて壁の方へ向いて血を曲げてボロボロ涙をこぼしましたが、気を取り直して自分だけたった二人今やったところを初めから静かにもう一度吹き始めました。その晩も即講師は何か大きな黒いものを背負って自分の家へ帰ってきました。家といってもそれは町外れの川端にある壊れた水車小屋で、講師はそこにたった二人で住んでいて、午前は小屋の周りの小さな畑でトマトの枝を切ったりキャベツの虫を拾ったりして昼過ぎになるといつも出て行っていたのです。講師が家へ入って明かりをつけるとさっきの黒い包みを開けました。それは何でもないあの夕方のゴツゴツしたゼロでした。講師はそれを床の上にそっと置くといきなり棚からコップを取ってバケツの水をごくごく飲みました。それから頭
を一つ振って椅子へかけるとまるで虎みたいな勢いで昼の歩を吹き始めました。歩をめくりながら引いては考えては引き、一生懸命しまいまで行くとまた初めから何遍もゴーゴー吹き続けました。夜中もとうに過ぎてしまいはもう自分が引いているのかもわからないようになって顔も真っ赤になり、目もまるで血走ってとてもものすごい顔つきになり、今にも倒れるかと思うように見えました。その時誰か後ろの扉をトントンと叩くものもありました。おし君か。講師は寝ぼけたように叫びました。ところがスーッと扉を押して入ってきたのは今まで56点見たことのある大きな三毛猫でした。講師の畑から取った半分熟したトマトをさも重そうに持ってきて講師の前に下ろして言いました。ああ、たびれた。なかなか運搬はひどいやな。何だと講師が聞きました。これお宮です。食べてください。三毛猫が言いました。講師は昼からのむしゃくしゃを一点に怒鳴りつけました。誰が草間にトマトなど持ってこいと言った。第一俺が草間らの持ってきたものなど食うか。それからそのトマトだって俺の畑のやつだ。なんだ、赤くもならないやつをむしって今までもトマトの茎をかじったり蹴散らしたりしたのはお前だろう。言ってしまえ、猫め。すると猫は肩を丸くして目をすぼめてはいましたが、節のあたりでニヤニヤ笑って言いました。先生、そうお怒りになっちゃお体に触ります。それより10万の泥目らいを引いてごらんなさい。引いてあげますから。生意気なことを言うな、猫のくせに。0匹は尺に触ってこの猫のやつと押してくれようとしばらく考えました。いや、ご遠慮はありません。どうぞ。私はどうも先生の音楽を聴かないと眠られないんです。生意気だ、生意気だ、生意気だ。講師はすっかり真っ赤になって昼間爆笑のしたように足踏みして怒鳴りましたが、にわかに気を変えて言いました。では吹くよ。講師は何と思ったか扉に鍵をかって窓もみんな閉めてしまい、それからゼロを取り出して証を消しました。すると外から20日過ぎの月の明かりが部屋の中へ半分ほど入ってきました。何を吹けと。とどめらい、ロマチック10万作曲。猫は血を吹いて済まして言いました。そうか、とどめらいというのはこういうのか。0匹は何と思ったかまず半ケチを吹き裂いて自分の耳の穴へぎっしり詰めました。それからまるで嵐のような勢いでインドのトラカリという具を吹き始めました。すると猫はしばらく首を曲げて聞いていましたが、いきなりバチバチバチっと目をしたかと思うとガッと扉の方へ飛びのきました。そしていきなりどんと扉へ体をぶっつけましたが、扉は開きませんでした。猫はさあこれはもう一生一代の失敗をしたという風に慌て出して目やがくからバチバチ火花を出しました。すると今度は血のひげからも鼻からも出ましたから、猫はくすぐったがってしばらくくしゃみをするような顔をして、それからまたさあこうして入られないぞというように汗歩き出しました。講師はすっかり面白くなってますます勢いよくやり出しました。先生もたくさんです。たくさんですよ。ご承ですからやめてください。これからもう先生のタクトなんか取りませんから。黙れ。これから虎を捕まえるところだ。猫は苦しがって跳ね上がって回ったり壁に体をくっつけたりしましたが、壁についた後はしばらく青く光るのでした。しまいは猫はまるで風車のようにぐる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 格子を回りました。格子も少しぐるぐるしてきましたので、さあこれで許してやるぞと言いながらようようやめました。すると猫もケロリとして、先生、今夜の演奏はどうかしてますねと言いました。ゼロ匹はまたぐっと尺に触りましたが、何気ない風で巻きタバコを一本出して甲に加え、それからマッチを一本取って、どうだい、具合を悪くしないかい、舌を出してごらん。猫はバカにしたように尖った長い舌をペロリと出しました。わあ、少し荒れたね。
ゼロ匹は言いながらいきなりマッチを舌でシュッと吸って自分のタバコへつけました。さあ猫は板の何の下を風車のように振り回しながら入り口の扉へ行って頭でどんとぶっつかってはよろよろとして、また戻ってきてどんとぶっつかってはよろよろ、また戻ってきてまたぶっつかってはよろよろ、逃げ道をこさえようとしました。ゴーシュはしばらく面白そうに見ていましたが、出してやるよ、もう来るなよバカ。ゼロ匹は扉を開けて猫が風のように蚊帳の中を走っていくのを見てちょっと笑いました。それからやっとせいせいしたというようにぐっすり眠りました。今夜のお話は